メギカは創始用植物に属するトマで多年草と低木を含み、主に北半球に分布する約15族570種からなる。花は両性花で、学変、花弁とおしべは多くは3、4、または6個、ずい1本からなり、脂肪上位。アルカロイドを含むものが多く、メギ、イカリソウ、南天など薬用になるものや有毒なものもある。 園芸用に広く栽培される南天や、ヒイラギ南天のほか、イカリソウなどのように花が美しいので、山草として栽培されるものがある。イカン束が分散するものもあるため、単主用植物との類縁が考えられたこともある。マキ野では、ヘビノボラズから取られて、ヘビノボラズかとは訳されていた。南天のジッヒイラギ南天、イカリソウポドフィルム、ヒイラギ南天属は、 メギ族に近いのでこれに含める考え、また、宮尾相族の一部をサイノポデフィラムとして分ける考えもある。さらに一部を別化とすることもある。牧野、富太郎、牧野日本植物図鑑北流館、1940年。ありがとうございます。